ロリーちゃん戦いたいの？なら仕方ないな。あいつを捕まえて。しっかり見てて。どれだけ僕に戦えてるか。新たな敵影を確認。分析を開始。排除します。最低だ。敵の退路を遮断します。要請コード確認。命令を遂行します。言ってくれれば何でもやるし、できるよ。程度でしかないの。焦ってはダメだ。いつもの調子で。そのちっぽけなプライド壊してあげましょう。分かってるよね。訓練通りにね。2人でできる楽な仕事があればいいのにな。あいつ以上に戦ってみせるさ。安定だ。みんな頑張りすぎだろ。コロリーちゃんと一緒だ。コロリーちゃん戦いたいの？なら仕方ないな。しっかり見てて。どれだけ僕が戦えてるか。一族の皆に顔抜けできません。ちょっと休みたかったのに。敵の息の根を止める力をみんなに分けてあげるね。もうまだですか？僕の出番。ちょっと失礼。メガネよ。ほら、戦いは遊びじゃないんだぞ。もう絶望の果てから始まる希望が皆に宿りますように。僕がやっつけてしまいましょう。さあさあ。これかな。あの子を殺せばいいよね。失礼。やあ、痛い。終わったら星がタイヤに行かせよ。さてお相手は風のごとく。人使いが荒いですよ。ルエル誓います。どうか奇跡を。痛いのは大嫌いなのよ。そこだよ。頼まれちゃいましたか？そんな。いや、もう僕がやっつけてしまいましょう。ああ、噛みちぎってしまいそうです。そんないかがでしょう。友達ごっこはやめてくれる？光の柱。やあ、話も変えたいもうまだですか？僕の出番。ちょっと失礼。痛いのは大嫌いなのよね。時には闇が救いになることもあるのよ。お願いします。さてお相手は風のごとく。ほら、戦いは遊びじゃな。ちょっと誰もいないの。失礼。ちょっと失礼。僕がやっつけてしまいましょう。人使いが荒いですよ。もうやっさてお相手はまあ2つにしてあげましょう。そんな。終わったら星がタイヤに向かっておっと。あの子を殺せばいいよね。手伝ってくれる？頼まれちゃいましたか？やはりわしらを見捨てたい我がネラにもうまだですか？僕の出番。ちょっと失礼。そんな。ちょっと休みたかったのでしょうか。さあね。やはり救いはない。戦いは遊びじゃないんだぞ。やっ復讐を渡す。僕がやっつけてしまいましょう。風
風のごとく復讐を果たす人使いが荒いですよ。復讐を果たす女神何も与えてはただ死を待つのみ。やっぱり友達が強くあの汚らわしい者たちをズタズタに引き裂く時間ね。さてお相手はちょっと失礼。復讐を果たすこの服も買い替えたいな。アーミーは負けない。大盾でみんなを守るから。ないのはトガラよ。復讐を果たすまでは。イエーイ。だってスーパーキュートなガーディアンのアーミンが